こんにちは、テリーです。こんばんは、ゆっくりです。ご視聴ありがとうございます。ありがとね。さて、ピラミッドハウス栽培において、順調に影の呪いが育ってきています。実がなる日も近いと思います。そんなこと言っていると本当に実がなるわよ。それはちょっと困ります。まあともかく前回は、エンダークリスタルをめでたりエンディングをカットしたり、ピラミッドが100層に達したりしました。キリの良い64話目でちょうど100層というのは、割と良い感じだったりします。二進数的な話ね。さて、念のため96層目から数え直してもやはり100層ということで、ぼちぼちエンダーマン持ち去られブロックに着手します。なお100層以上に積むことにしたのは、特に意味はありません。まあかなりしばらく、ピラミッドの上ではエンダーマンを見てないものね。さて、マイクラの基本中の基本ブロックである土を。この音こそ土です。やはり土を積む音は妙な安心感があります。自然界の音には、安らぎを与える効果があるものね。やはり人間は、土から離れては生きていけないものなんですよ。地下とかでは特に。ちなみにこの高さまで来ると、ガラスの先にピラミッドの内側が透けて見えて、まるで足場がない感覚に襲われて若干怖いです。そして次の層は、土とは色合いが一味違う粗い土です。前作では散々お世話になりました。そういえば前作では序盤に積んだ建築材よね。実はこの企画でも、序盤で積もうと用意してたんですよね。1000個以上チェストに眠っていました。つまり、500個以上無駄になったということね。さてこれでエンダーチェストが空になったので、建築材を取りに拠点を往復します。で、そもそも普段なら建築中はめったに脱走しないし、脱走してもせいぜいフェンス周囲にいるものですが、なんか普段より頑張っていたようです。100層超え記念に普段より奮闘していたようね。で、適度にサトウキビ収穫を。この建築ターンが終わればそろそろポドゾル探しも意識し始めないとなりません。新しいワールド作れば、あっさりメガ体が見つかりそうなんだけどね。そして最前線に戻り桃色シリーズを。今の足場が土となっているので、なんとなくビクビクです。まあ気をつけている時には、エンダーマンに持ち去られていないわよ。地図を見て抜けがあるかを確認するのもありなのですが。だるまさんが転んだ。だるまさんが、転んだ。逆に今現れたら奇跡よ。さて次はガラスの下準備の松明です。10分弱ほどかかりましたが、左手小指の疲労は大したことありませんでした。この建築ターンは無事に切り抜けそうね。それにしても、まさか秘密通路と左手小指の疲労に因果関係があるとは予想だにしなかったです。また一つ勉強になりました。そして桃色ガラスまで積んだところで、そういえば次の次がカボチャです。今エンダーチェストに桃色粘土が入っていますが、ちょっと積み方を再考します。というのは、カボチャを積む手順が3種類あるからです。一つはごく普通に桃色粘土とカボチャを積んでから、カボチャの上に登って、実を乗り出してカボチャの下の土を撤去する方法。実を乗り出すのが怖いのね。二つ目は、桃色粘土を積んだ上で、土一つとカボチャ一つ設置して、カボチャの脇から土を除去する、というのをカボチャ一つずつ行う方法です。まあ安全だけど面倒よね。そして三つ目の方法がゾンビなんでとりあえず拠点のピラミッド寄りでは落ち着いて考えられなかったので、レール側に移動しました。こっちも前にゾンビはいていたわよ。で、三つ目は単純に、桃色粘土よりも先に、一つ上の層であるカボチャを積んでしまう方法です。まあ安全かつ現実的な方法ね。唯一の欠点は、ピラミッドを順々に積みたいという、気分的なものが犠牲になることです。で、朝起きてからようやく気づきました。ついにゾンビピッグマンが湧いてくれたんですね。
かぼちゃの積むテストは放置しちゃうんだ。これ見逃すと次の機会がないかもしれないです。やっぱり洞窟に潜っていくのかな。予想通りです。立ち止まったじゃないの。予想外でした。なんだろ、私に見られていると洞窟に入っていきづらいのでしょうか。で、かぼちゃの積み方の実験に戻っている間に、何か出てきました。光を避けるゾンビ属性なんてなかったのね。で、かぼちゃを置き始めて2つ目で失敗したところで、レールに沿って旅をし始めるゾンビピッグマンの映画化決定です。と思ったらなんか向かってきたし、偶然。私にまっしぐらだこれ。止まったし、まあ何を考えているかよくわかりません。それはお互い様じゃないの。ともかく、3つ目の方法を採用することにして力尽きました。で、久々に訪れに構わずにゲーム再開直後から動き始めます。急げばまだディスポーンされる前に、間に合う可能性もあるはずです。ダイヤってことは、実績解除を試みるのね。とりあえず間に合ったようです。ともかくウィザースケルトンの頭を拾うくらいなので、ダイヤを拾うことはあるはずです。ただ問題はアイテムを拾うゾンビピッグマンかどうかで、こればかりは運です。拾わなかったわね。残念です。けどまあ、夜にゾンビにダイヤを拾わせるより、よほど安全なんですよね。そういえば黒曜石がだいぶ余っていたような、まあ今は建築の続きです。さてあとうっかりしてて、草ブロックと砂利をまだ建築材のチェストに移し替えていませんでした。砂利の下支えのトーチもクラフトし、今度こそ OK です。さて最前線へ。桃色粘土の層を飛ばして、先にかぼちゃの106層にかかります。かぼちゃの土台の土ね。で、高速積み込みできると思ったら、角度的に難しいようです。ちまちま積んでいくしかありません。そしてお次はシフトを押しながら、かぼちゃを右に流していきます。一応シフト離したらもっと早く積めるけどね。とっさに水バケツに持ち帰る技量はないもので、ここはちまちま積んでいきます。そして最後に、高速積み込みと同じ要領で、斜めから高速でかぼちゃを右に流せる、かと思いきや、落ちてるじゃないの。これも角度が合わないようで、左と下押しっぱなしは無理のようです。まあ結局かぼちゃで20分近くかかってしまいました。で、一層戻って桃色粘土です。今度こそかぼちゃが高速で右に流れていくのね。そして、かぼちゃと違って素直な性格で、表裏のないスイカまでが仕上がりました。なお夕方近くになると影が際立っていて、こんな感じに見えています。さて、あとは拠点への2往復で建築ターンは終わりです。もう2踏ん張りしていきます。まずは白の3点セットのうち、羊毛を積み切って、続いて松明及び白のガラスを11分ほどで積み切って、その3分後には白っぽい粘土を。これで残る建築材は草ブロックと砂利だけになりました。砂利の下にはトーチをつけるのよね。まあ容量は松明と同じです。順調に育っているようです。ピラミッドが肥料みたいなものなのかしら。そしてちょっと暗めな草ブロックを。砂漠なので仕方がありません。レッドストーンを付け終わる頃には左手小指が微妙に疲れてきましたが、まだまだ大丈夫。また影が1本増えているわね。なんか本当にちょくちょく影の形が変わる上に、パターンが読み切れないので、観察したくなってしまう次第です。で、この建築ターン最後の一周なので、地図を更新させながら建築していきます。まるで空中に砂利を積んでいるようで違和感があるわね。さて、最後の直線です。ちなみに地図はこんな感じです。埋まるのは次の建築ターンかしらね。割とギリのような気がします。
そしてようやく、2時間半に及ぶ今回の建築ターンが終わりを迎えました。四捨五入すると、建築進捗は 100% となりました。四捨五入は 0% にもなる諸刃の剣よ。さて、おまけして9割に達したということにして、もはやピラミッド内部は10分の1サイズなんですよね。まあ一見してぼちぼち終盤と言えなくもないですが、いくつか重いものが残っていますので、なんとも言えない感じです。終盤仮的なものよね。というわけで、今回はここまでです。次回からはまた建築材集めに繰り出しますが、どこまでの層を集めるかは未定です。鉄や染料などの残数を見極めつつ、まあ田舎暮らしになるかと思います。では、次回も頑張っていきます。それではまたね。バイバイ。